大きないびき、寝てる間に息が止まる、日中の強い眠気。この、3点セットは睡眠時無呼吸の赤信号だ。放置すれば命に関わるリスクもあるぜ。無呼吸を放っておくと、高血圧心臓病脳卒中のリスクが跳ね上がる。疲れやすいだけと軽く見るのは危険だぜ。検査は病院に泊まらなくても、自宅でできる簡易検査もある。治療はクパック、マウスピースのような高校装置、必要なら外科手術と選択肢は色々あるんだ。もし家族や自分にサインがあるなら、まずは受診を予約して相談だ。早めに動けば、その分回復への近道になるぜ。いびきプラス息止まりプラス眠気は無呼吸の警告サイン。このシリーズは、安眠と安心のヒントを毎回届けるぜ。